い
ステージ。コンピューター制御デジタルスターマイン。時速500キロで駆け抜ける鮮烈な炎。そして一瞬にして浮かび上がる夜空の巨大絵画。心と体を一気にヒートアップする究極の花火エンターテインメント。コンピューター制御デジタル点火技術による最先端の花火アートをお楽しみください。
ステージ、熱海冬景色。冬の熱海は湯煙が立ち上り、暖かな旅情に包まれます。そんな冬の装いに模様替えした熱海の街並みに、花火のイルミネーションが点灯し、美しく清らかな光がロマンチックに夜空から降り注ぎます。ファイナルステージ、最終最大の一大スペクタクル、大空中ナイアガラ。さあいよいよファイナルステージ、熱海名物大空中ナイアガラです。押し寄せる怒涛の興奮、劇的に広がる白銀のパノラマ、そしてダイナミックな感動とともに想像をはるかに超えるクライマックスへ、最大で最高のグランドフィナーレにご期待ください。